マラソンの給水所にいたら元気になれる俳優ランキング。もしあなたがマラソンを走っていてもうダメだと思うとき、見えてきた給水所に立っていてほしいイケメンは誰？名付けてマラソンの給水所にいたら元気になるイケメン俳優ランキング、今一斉にスタートです。第10位、横浜流星。目が合った時に笑ってくれたらそれだけで頑張れます。パチパチと拍手しながらキラキラした目で応援されたい。給水所に流星くんが見えたら今までで一番の全力ダッシュします。太陽の下ひときわ輝く色白美肌、給水所に流星王子現る。第9位、吉沢亮。イケメンを見ることで力をチャージ、顔を見るだけで元気になれる。キラキラした笑顔で無邪気に応援されたい。イケメンすぎて疲れも吹っ飛ぶ、あの絵画のような笑顔でファイトと言われたい。第8位、山崎賢人。爽やかに応援してくれそう、ボトルを受け取るついでにハイタッチしたい。ほっこりした笑顔で見守られたいです。終始笑顔を絶やさず水を配りおにぎりを配り、ランナーすべてを励ましつつ求められたらハイタッチもしてくれる神対応の山崎さんが目に浮かぶ。第7位、平野紫耀。天然な感じで癒されて頑張れそう、どんな風に応援してくれるのか想像できないから楽しみ、自分も一緒に走ってしまいそうなくらい一生懸命応援してくれそう。人一倍努力している平野さんなので、頑張っている人のこともきっと真剣に応援してくれるはず。応援中でも天然発言を連発して和ませてほしい。第6位、中村倫也。癒しのオーラで疲れも吹っ飛ぶ、声が好きなのであのイケボで癒してほしい。笑いかけてもらえるだけでフルマラソンを完走できそう、何も言わずに微笑んでもらうだけで自己新記録を達成できそう。給水所にももちろんいてほしいけれど、ゴール地点でも手を広げて微笑んで待っていてほしい。第5位、田中圭。笑顔が可愛くて元気をもらえそう、疲れている時にあの笑顔癒される、本気で応援してくれそう。くしゃくしゃの笑顔で頑張らないとほらほらって背中を押してほしい。底抜けの明るさに全ランナーがパワーチャージ。第4位、福士蒼太。背中をそっと優しく押されたい、あの爽やかな笑顔で頑張ってと声をかけてもらえたらいつも以上の力が発揮できそうです。飲み物だけじゃなく落としたふりでタオルももらいたい、落としたふりでタオルまでという見え見えな下心を分かっていてもなお微笑んで拾ってくれそうな福士さん、もはや立っているだけで周りの士気を高める女神的存在になりそう。第3位、神木隆之介。笑顔でただそこにいてほしい、天使と間違えてしまいそう、可愛くて元気で明るいそのまんまの神木さんに応援されたい。みんなの親友タイプな神木さん、そこにいるだけで雰囲気が明るくなる給水所の天使として君臨してほしい。第2位、菅田将暉。めちゃくちゃテンション上げてくれそう、鬼ちゃんの格好でお願いします、大声でそして関西弁で応援されたい、全力で応援してほしい。2位は菅田将暉さん、思いっきり盛り上げて旗を左右に大きく振って大声で応援してくれた時にはもう絶対最後まで走ります。第1位、竹内涼真。陸王のイメージが強いから走るといえば涼真くん、一番しんどい時に爽やかにファイトって言われたい、体育会系の応援をされたい、スパルタでもかっこいいかも。ドラマ陸王でランナーを演じたことがマラソンイメージと直結して1位にランクイン。そんな竹内さんにはスポーツマンらしい体育会系な激励を求める声多数、真剣な眼差しで
絶対できると言われたら走るしかないでしょう。以上、マラソンの給水所にいたら元気になれる俳優ランキングでした。あなたが給水所で立っていてほしい俳優は誰ですか？コメント欄でぜひ教えてくださいね。高評価ボタン、チャンネル登録もお願いします。